やる気が出る方法を身につけたら人生どうなると思う？やりたくないんだけど、やらないといけないこと、ポジティブなこと、あ、これ早起きしよう、勉強しよう、ダイエットしようとか、話そうとか、バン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 行動をとって、超できる人になるよね。今日はですね、やる気がめちゃくちゃ出る方法を、もう本当にすごい方法を紹介できればと思っております。世の中には、実は、やる気を出す方法っていうのは、いっぱいあるのよ。例えばアンソニー・ロビンズっていうコーチが教えてる方法ですっげー聞くのは叫ぶわけよ。ね。Yes! Yes! Yes! って言って自分のフィジオロジー、自分の体と脳の感情を変えてやる気を出していく。まあこれはよくね、ボクシングのファイターとかがマッチに入る前にうわーってやったりとか、野球部の人たちが叫んだりとか、なんだっけあれ、スーパーサイヤ人になるとき、うわーって、そうやって気合を入れるっていう方法もあるし、ね、リラックスする、瞑想を10分する、ね、もう本当に5分間でもいいからブロックスブリーディングをするとかでリラックスするっていう方法もあるし、まあ、スイスチーズの方法っていうのもあるわけよ。スイスチーズのさ、穴がいっぱい開いてるチーズってあるじゃん。でどういうことかっていうと、チーズを一気に全部食べるんじゃなくてちょっとだけやっていくわけよ。じゃあ例えば家の片付けだったら、ちょっと水周りのフォークを入れる場所だけをやるとかで2分でやるじゃん。で気がついたらもう10分とか15分やってるんだよね。もう友達を使う、友達に OK 俺これやらないといけないから、もし俺がやらなかったら1万円あげるよって言って、アカウンタビリティを作って友達の力、人の力を借りる。でマジね、中にはね、本当にね、そういうサイトがあって、そのサイトに自分の罰ゲームみたいな感じで、もし僕がこれがこの日までできなかったら何万円をチャリティ NPO に入れますっていうサイトも世の中にあるぐらいなんだよ。でジャーナリング中手もあるよな。で中にはね、面白いやり方でやらないっていう方法もあるわけよ。やらなくても自分は全然 OK なの。出来事と心の中の自分は違う。で今の自分を認めてあげる、やりたくない自分を認めてあげる、でもうやらない、やりたくないことはやらないって。でそうすると自然に心が冷静になって幸せになって、気づいたらやってるっていう、そういうやり方もあるんだけど、今日紹介するのは2017年の春にネル・ロビンズっていう人が、まあ、本で紹介した、俺も最近知ったやっべえやり方なんだよ。でこの方法の名前は5 second rule、 5秒のルールっていうのね。で実際にどうやるかっていうと、なんかやらないといけないことがあるじゃん、それパンってそれを考えた瞬間、5、4、3、2、1、ゴーって言ってやっちゃうの。これね、面白いの。なんかやらないといけない時、5秒以上考えると頭の中が勝手に言い訳、理由を作ってくれるわけよ。でね、特に、まあ、自分のビジョン、自分が本当に心からやりたいことで、ね、生きていきたいっていう人たちで、特にビジョンプログラムの卒業生の人たちも生徒さんも聞いてもらいたいんだけど、ね、心の中からやりたいこと、例えば音楽をやってて発表会をやりたい、中には初めてブログを書きたいんだけどなかなか書いて出すことができない、ね、動画のクリエイターになりたいんだけど、その最初の1本動画 YouTube にアップするのが怖い、すごい時間かかって怖くてできない。実はね、そういうのやってると自分の頭の中が理由を作ってくれてるわけよ。この自分の脳はあなたを守ろうとして理由を作ってくれるの ね。どういうことかというと、心の中からやりたいっていうことを実際にやるのはすごい危ないことなんですよ、危険なんですよ。例えば音楽の発表会をやらないといけないから発表会を用意してやるじゃん。もし失敗したら、もし自分が精一杯頑張ったんだけど人が笑ったら、もし自分の動画を YouTube に出してネガティブな、すっげえ嫌な、なんだこいつ下手くそとか、そういうコメントがついたら超痛いじゃん、ね、でそういうのを実は自分の脳は知ってて、で脳の中に爬虫類の脳っていうのがあるのね。で脳は基本的に3つのステージで作られてるんだけど、人間の脳は一番もともとあったのは爬虫類の脳って言って、もう本当に人間がヘビとか
ね、そういう時代の脳ですごいサバイバルのことを考えてるんだよ。だからいや発表して、ね、笑われたらやばいからもっと練習した方がいいよ、もうちょっとトレーニングを受けてもっと上手くなったらやった方がいいよって、で常にいつも理由を考えてくれるんだよ。でそれは自分を守ろうとしてくれるの。で中にはやることに対して本当にマジ超怖いっていうことがあるの。女の子に声かけたことある人いる？死ぬほど怖えよな、もうこれ以上怖えもんねみたいなもんじゃん。じゃあそれも爬虫類の脳が自分を守ろうとしてくれてるわけよ。でねこれ面白いの、この5秒のルールを使って5秒の間は理由が出てこないんだよ。まだ理由を考えてないんだよ脳で。一回動いちゃうの。で面白いんだよ、一回動くとすっごい楽なの。どういうことかっていうと、ね、スペースシャトルみたいな感じで、スペースシャトルってさこんなちっちゃいんだけど燃料のタンクがこんなにでっかいじゃん。でこの燃料こんなでっかい 80% の燃料いつ使うっていうと、宇宙に地球から出るまでに使うじゃん、ね、宇宙に行くまで。で実際に宇宙に行く前に出たらもう捨てちゃうわけよ。で一回動いてたら楽なんだよね、スルーっていくわけよ。早起きも同じなんだよ。実際に朝起きるのめっちゃ大変じゃん早起き。でも5、4、3、2、1、5で実際に動くとそのままブーってラーって行ってシャワー入って浴びてコーヒー飲んだら楽なんだよ、もう起きてるわけよ、ね、これは本当にケミカルリアクション、ケミカルリアクション科学的なものもそうで、例えばさ自分のキッチンでガスつけるじゃん火を。でね一回火がついてガスが通ってるとすごいエネルギーがかからないわけよ。でどこにエネルギーがかかるかっていうと、そのつけるとき、その押すっていうエネルギーの方が燃やしてるっていうエネルギーより圧倒的に高いんだよ。面白いのがね、5秒のルール使うと辛いのが、まあ、5秒なんだよ。まあ多分3秒ぐらいでも行動取っちゃうんだけど、この間違いなくこの5秒間は辛いんだよ。でももしこの5秒をね行動を取らなかったら逆に何分辛くなると思う、ね、場合によっては何時間辛くなると思う。例えば大切な人に連絡しないといけない、電話ピックアップして電話するだけで2分で終わる話でしょ。でもそれをしないと、でそうすると休日とかいつもそれ考えてるわけじゃん。何時間きつい状態に自分を置いてるので、本当に自分の心の中からやりたいビジョン、いずれかこれやりたいんだっていうのを、ね、何年かいずれやりたいと思ってた。5秒で終わるんだよね。この5秒のルールをやっていくと実は習慣になっていくんですよ。今日実際ね、スタジオに5秒のルールをやってくれた人が2人いるんでちょっと紹介したいと思います。 All right, ヒロ君、ヒロ君今日来てくれてありがとう。この間もビデオ手伝ってくれてね。今おいくつですか？今15歳。こんにちは、ひろきです。僕は2週間前くらいに5秒のルールを知ってそこから使い始めているんですが、僕は早起きがあんまり得意じゃなくて、で昔からすごい早起きできなくて遅刻しそうになったことあったんですけど、ここ14日間くらいずっと早起きすることによって、もう僕もさっきクリスさんが言ってたように習慣化してきて、全く大きいのが苦じゃないんですよ。で多分5秒のルールを使えば、まあ、たくさんのことが習慣化されてって、もう苦って思うことがどんどん減っていくと思うんですね。なので皆さんにぜひ始めてもらって、でたくさんのことを1日の24時間の中にやっていただけたら嬉しいと思います。いいね、はい、で、まあ、彼の、まあ、早起きの場合なんだけど、で5秒のルールを使って多分最初は辛かったと思うんだよね。5秒の間だよ、辛いの5秒だけなんで。でもこれを、まあ、今2週間続けてるわけでしょ。でこうなると今度5秒のルールを使わなくても勝手に起きれるようになるわけよ。習慣になってくるんだよね。だから早起きとかダイエットとか結構これ仕事じゃなくても使えるんだよね。ありがとうひろき。 All right、 今度ちょっとひろき君を紹介したいと思います。よろしく。ありがとう。はい、ひろきと言います。僕もですね結構朝弱いところがあって、5秒のルール使って朝起きようとしたんですけど、僕のちょっと中にいるモンキーがですね、5秒待てばできなくなるんでしょうみたいなのを言ってきて、結局できなくなるみたいな、朝起きれないみたいなのがあったんで、僕はですね0秒で
行動するっていうのアドバンスだね日本にあるよね今でしょって今でしょって、うん、0秒は結構アドバンスだね、うん、でも逆にちょっと0秒じゃないときついかなって。うん、別に0とか5秒とか、ね、3秒でもいいよ2秒のルールにしてもいいけどポイントはその理由が出る前に理由をもう理由が出てきたらね勝てないからそうやる気っちゅうのはね一つの考えねやる気っちゅうのは出ないって考えてもいいのどうせ出ないんだったらやらないといけないっていう感じで痛いのは5秒だけって言って動くと、ね、やる気を出す方法もあるんですよあるんですよでもそれはまたちょっと別のうん、これはちょっとやる気が出なくてもやっちゃうっていう、そうすごいなんかねいいよねそうだからこれは本当にいいんだよで例えばやる気を出す方法叫ぶっていう、ね、スーパーセイントセイヤ違うよスーパーサイヤ人になるじゃんやってられんわもう無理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 もうさすがに無理だってパンクの音楽とか聞いてファイトモードになるじゃん、ね、でそうすると OK 今やりたくない自分がいてファイトモードになってものをできるとやると、ね、で今度ファイトモードになるやる気がなくなっちゃうんだよ、うん、今からファイトあもういいや今日じゃなくてって、ね、そのファイトモードにならないとできないのにファイトモードに なるやる気がなくなっちゃうからこの5秒のルールはこれをなくしちゃってやりたくない時にやっちゃうっていう考えで本当にね5秒は痛いんだけど あのいいと思います。Alright、でね早速ね今日ねワークを用意させていただうわワークを用意させていただきました。でですねちょっと時間をかけて3分でいいから今やらないといけないことを5つ書いてください。もうビデオ止めちゃって紙にもう5つやらないといけないことを書いてみて。で中には、OK、税金を遅れてる保険遅れてるとか、ね、自分の車のヘッドライトが壊れて6ヶ月ずっと運転してるかもしれないしな誰かお姉さん兄弟親に連絡しないといけない誰かの誕生日忘れてない誕生日プレゼント買うの忘れちゃったとかいない、ねね、仕事でやらないといけないことがあるんだけど中にはいや YouTube に動画出したいんだけど怖えよってな5秒ルールを使って今すぐやらないといけないこと5つだけでいいから紙に書いてみてください。本当にビデオ止めてやってみて。今日その中で一番やりたくないのを1個やってください。All right! Yeah! でね、もし自分の仕事がめちゃきつい。ね、俺の仕事もっとできるんだけど、これじゃない。ね、やめたいんだけど、今やめていいの。逆にやめたら次の仕事本当にうまくいくの、ね、そういう不安がある方はぜひ、まあ、僕たちがやってる僕がやってるビジョンプログラムっていうコースを一回試してみてくださいでどういうことかというと自分の心自分の才能自分の得意なことをフォーカスしてでそれで仕事それで働くっていうライフスタイルを手に入れていくっていうことなんですよ絶対好きなことで愛せることを仕事にした方がいいと思うよで人生は好きなことを仕事にしても嫌いなことを仕事にしても両方きついから、うん、それだったらもっといい方法が、ね、好きなことを愛せることをやってた方が僕はいいと思います Alright, thank you so much for checking out the video LINE で公式アットクリスでいつでも質問も受けてますので何か質問があったらいい連絡してください。Alright guys, thank you so much for checking out the video. I hope you guys have a good week. Alright, I love you guys.